一般質問を続けます。通告7番、川内ひとみ君。議長、5番、川内ひとみ君。5番議員の川内ひとみでございます。ただいま、議長のお許しが出ましたので、壇上から質問をさせていただきます。質問は大きく2点になります。町民の健康と介護予防について、もう1点は身寄りのない高齢者等の支援についてです。それでは、件名1番目の町民の健康と介護予防について質問します。西伊豆町では第7期令和30年から令和2年、介護保険料が県内トップの7000円でした。介護予防に取り組み、運動機能が向上し、介護保険の認定率も 17.6% から令和7年 16.4% まで減少してきました。医療費の抑制についても、予防が最も効果的であることは広く認識されています。しかしながら、特定健診の受診には日程が限定されており、住民が身近な診療所や病院で受けることができない状況です。健康寿命が2000年に WHO 世界保健機関が提唱し、日本でも国策として取り入れられるようになりました。健康寿命とは日常生活を制限されることなく、自立して健康に生活できる期間を示します。寝たきりや要介護にならずに自分らしく生活できるための取り組みが必要です。健康寿命を延ばすためには病気にならないこと、そして病気になっても早期発見、早期治療が不可欠です。多くの生活習慣病やがんは初期段階では自覚症状が少なく気づかないまま進行することがあります。そのため、年に1回の健康診断や人間ドックの受診が推奨されています。そこで西伊豆町の健康寿命が県内でも低位なのはなぜか、その要因を検証し、町として取り組むべき方針について質問します。1、健康寿命を延ばすため、現行の取り組みについて、2、特定健診、受診促進の取り組みについて、1、身近で受けられる医療機関での受診の検討について、2、土日の検診の実地の検討について、3、後期高齢者の人間ドック、脳ドックへの補助について、4、高齢者の栄養改善のための取り組みについて、1、栄養士との支援による飲食店や弁当屋の健康メニュー開発の取り組みについて、次に件名2番目の身寄りのない高齢者等の支援についての質問です。未婚率の上昇や独居の増加により、身寄りがない、あるいは身寄りがいても頼れない、高齢者の課題が今後増えていくと予想されます。実際、身寄りがない高齢者の場合、医療や介護の現場では、ケアマネが制度外の支援まで行うなど、大きな負担を抱えているケースが多いです。今後、ケアマネージャーの高齢化と人材不足が進む中で、こうした身寄りのない方の入院、退院や死後の業務などの支援体制と、町としてどのように構築するのか、検討が必要だと考えます。そこで、以下の点について質問いたします。1、独居・高齢者のみの世帯数の現状把握はどのようになっていますか。
2入院時に直面する課題について、病院や介護施設に対して身元保証人がいなくても入院や入所を拒否することができないという厚労省のガイドラインの周知・徹底はなされていますか。3、退院後の生活課題について、要介護状態や認知症になった場合、その後の生活支援体制を現状はケアマネや訪問介護事業所が無償で担っていますが、今後の人材不足等でこの体制が維持できるとお考えでしょうか。町としてどのような対策・検討をしていますか。4、個人や地域での支援、成年後見人制度の活用について、地域で助け合える体制づくりや成年後見人制度の利用促進について、どのように取り組んでいますか。5、町独自の身元保証サポート体制づくりについて、今後町内で身寄りのない方の身元保証サポートや支援体制を作る必要性について、町としてどのように考えていますか。以上、壇上での質問を終わります。町長。それでは川内議員の一般質問にお答えをさせていただきます。まず大きな1点目の町民の健康と介護予防についての1、健康寿命を延ばすための現行の取り組みについて、当庁では健康寿命延伸の観点から若い方向けに認知動作型トレーニングマシンを使った教室やボディコントロール教室、また高齢の方向けにはシルバーリハビリ体操教室やシニアヨガ教室などを開催し、継続的に体を動かすことができる環境を整えております。次に各国の特定健診受診促進の取り組みについての1、身近で受けられる医療機関での受診の検討については、それとですね、土日の検診の実施の検討2ですけれども、こちらについては関連がございますので、一括で答弁をさせていただきます。特定健診の業務は、加茂医師会に委託をして実施をしており、町でも医療機関での受診について協議してまいりましたが、医師会の事情により実施には至っておりません。また、土曜日、日曜日の実施についても協議を重ねてきましたが、スタッフの確保や他市町との兼ね合いもあり、実施回数を増やすことはできませんでした。そのような事情ではございますが、本年度につきましては、5月18日と25日の日曜日に、特定健診とがん検診をセットで行い、受診しやすい環境づくりに努めたところでございます。次に、かっこさんの後期高齢者の人間ドック、脳ドックへの補助については、過去に他の議員に答弁したとおり、後期高齢者に人間ドックや脳ドックの助成を実施するためには、財源の確保など解決すべき課題があると認識しておりますので、現時点で実施する考えはございません。次に、括弧4の高齢者の栄養改善のための取り組みについての1、栄養士との支援による飲食店や弁当屋の健康メニュー開発の取り組みについてというご質問です。高齢期の栄養状態は健康寿命の延伸に大きく関わるものであり、生活の質を維持するために不可欠であると認識しております。町では高齢者の皆様が住み慣れた地域で健やかに生活できるよう、栄養面からの支援にも力を入れております。現在、保健師及び管理栄養士が個別の栄養相談やサロンなどにもお伺いをし、栄養知識を深めていただく機会を提供しております。このほかにも民間事業者と連携して、食事の準備が困難な高齢者の方へ配食サービスも実施しております。栄養士の支援による飲食店や弁当屋の健康メニュー開発につきましては、食生活を豊かにする点で大変魅力的なご提案であると思いますが、専門職の確保や配置、ご協力いただける事業者との調整、そして事業の継続性を確保するための費用対効果など、さまざまな観点からの慎重な検討が必要であると考えております。
現時点では限られた人的、財政的資源の中で、より多くの高齢者の方々に確実に栄養改善の支援が届くよう、既存事業の充実と効果的な推進に取り組んでまいります。次に大きな2点目の2、身寄りのない高齢者等の支援についての括弧1、独居高齢者のみの世帯数の現状把握はどのようになっているのかというご質問でございます。町では高齢者の一人暮らし世帯や高齢者夫婦のみ世帯は把握できますが、身寄りのない高齢者の世帯数は把握できません。次に各国の入院時に直面する課題について、病院や介護施設に対して身元保証人がいなくても入院・入所、拒否することができないという厚労省のガイドラインの周知・徹底はなされているのかというご質問です。病院及び介護施設の実地指導や監督は県が行っております。したがって県から必要な指導はなされていると思っております。次に、括弧3の退院後の生活課題について、要介護状態や認知症になった場合等、その後の生活支援体制を現状はケアマネや訪問介護事業所が無償で担っていますが、今後の人材不足等でこの体制が維持できるとはお考えでしょうか。町としてはどのような対策を検討しているのかというご質問です。退院後の生活支援をケアマネージャーや訪問介護事業所が無償で担っているとのことですが、介護保険制度の原則として、介護報酬で認められていない部分に報酬を支払うのは困難です。また、介護人材については、前回の議会での答弁したとおり、現在の人数が確保できておれば、対応可能であると考えておりますが、退院後の生活支援について、地域包括ケアシステムの中で位置づけを再確認し、関係機関との連携強化や情報共有の仕組み作りを検討したいと思っております。次に、括弧4の個人や地域での支援、成年後見人制度の活用について、地域で助け合える体制づくりや成年後見人制度の利用促進についてどのように取り組んでいるのかというご質問です。町では身寄りのない高齢者の支援策の一つとして、成年後見制度の利用を進めており、成年後見制度が利用できると判断される場合には、制度案内を積極的に行っております。また、利用にあたっては、社会福祉協議会と地域包括支援センターと連携を図っており、社会福祉協議会には相談や広報、市民後見人の育成を委託し、地域包括支援センターには利用に関する相談窓口としての役割を担っていただいております。引き続き、社会福祉協議会及び地域包括支援センターと連携し、支援体制の充実を図ってまいります。次に、括弧の5の町独自の身元保証サポート体制づくりについて、今後、町内で身寄りのない方の身元保証サポートや支援体制を作る必要性について、町としてどのように考えているのかというご質問です。町といたしましても、身寄りのない高齢者の支援体制の整備は重要であると考えております。現時点では、身元保証のサポート体制について具体的にお示しすることはできませんが、現在、サロンを訪問して紙芝居を使い、介護保険制度の説明を行っており、その際、就活に関する情報提供も行っております。また、本議会に上呈しております介護保険事業特別会計の補正予算案には、就活ノートを購入するための費用を計上しており、就活ノートを配布することで、元気なうちに何かあった場合に備えることの重要性を周知してまいりたいと思います。また、サポート体制につきましては、社会福祉協議会など、関係機関と今後協議をしていきたいと考えております。以上、壇上での答弁を終わります。質問の途中ですが、暫時休憩します。再開は午後1時、13時といたします。休憩を解いて再開します。一般質問を続けます。川内ひとみ君。先ほどは町長からのご答弁ありがとうございました。それでは再質問させていただきます。昨日の行政報告の中に、ちょうど医療保険係の特定健診及び若年者健康審査の実績の報告がありました。40歳以上の国保対象とした受診者が609人、受診率が 38.8%、
20歳から39歳までの若年者検診の受診者が9人、受診率は 7.6%、また後期高齢者検診は受診者が426人、受診率が 20.7% でしたが、この結果はどのように捉えているのでしょうか。改善すべきなのか、それとも現状維持なのか、お答えください。健康福祉課長。はい、受診率の向上ということについて答弁させていただきます。受診率の向上につきましては、町としてもとても重要な課題であると認識してございます。未受診者対策につきましてはですね、AI 技術を活用いたしまして、受診歴に応じた受診勧奨はがきを通知させていただいております。これによりまして、国保の特定健診の受診率につきましてはですね、令和5年度が 35.8%、令和6年度では 37.92%、令和7年度は 38.79% と、若干ではございますが、受診率は向上してございますので、引き続き取り組んでまいりたいと考えてございます。川内ひとみ君。ありがとうございます。受診率の向上のために取り組みについてありがとうございます。若干ではあると思うんですが、少しずつ実績が上がっていたということで納得しました。しかし、もう少し実際にですね、日程や会場の制約で受診できない町民の声も寄せられております。検診の場所まで一人で行けない、足腰弱った後期高齢者からは、遠方から家族が休みを取って支援しています。かつて私も毎月通院介助のために東京から通っていました。しかし、特定健診のためには日程が合わず、受けさせることができませんでした。そのためにも、町内の病院や診療所であれば、来る日に合わせて検診もできます。介助を必要とする高齢者や障害者が受診する医療機関で受けられる体制が必要ではないでしょうか。また、若年者の受診率がかなり低い状況についても、同様に検討が必要と考えます。近隣の診療所や病院でより柔軟に検診を受けられる体制づくりや、土日にも検診できる機会の拡充について、今後どのように具体化していくお考えか、スケジュールや目標値も含めてお聞かせください。町長。具体的な目標値などについては、今のところ作ってはおりませんけれども、壇上で申し上げましたように、町の担当課は必死にそういったものを挙げようと思っております。ただ、この特定健診の業務につきましては、鴨医師会に委託をしている関係もありまして、調整をしているんですが、なかなか医師会の事情によって実施ができていないというふうに壇上で申し上げさせていただきましたので、いくら川内議員がそういうことを言われましても、やはり委託している医師会のご理解が得られないのに、町の方でですね、そういったことをするということになりますと、最終的に特定健診を医師会が受けていただけないというような可能性も出てきますので、私たちは調整をしているということで答弁をさせていただいております。川内ひとみ君。今、医師会の理解が得られないということでしたけれども、検診率を上げるために、早期発見、早期治療のためにですね、それ以外の日に医療機関とか診療所で受けられないかということでお聞きしております。町長。ですので、壇上で申し上げましたように、町でも医療機関での受診について協議してまいりましたが、医師会の事情により実施には至っておりませんと、壇上で答弁をしております。川内ひとみ君。おそらく
同じ質問を繰り返してしまうのは良くないと思いますので、早期発見、早期治療につなげて、一人でも多くの町民の命を守って、健康寿命を延ばすための支援を今後も検討よろしくお願いいたします。次に、後期高齢者医療についてですが、県の広域連合にシフトをするため、人間ドックや脳ドックの補助が75歳になった途端に受けられなくなります。医療費削減のためには、早期発見し、早期治療が必要です。高額な人間ドックは自営業のような国民年金生活では簡単に受けたくても受けられません。後期高齢者の人間ドック、脳ドックの補助事業については、近隣では松崎町、東伊豆町、伊豆市、伊豆の国市が行っております。来年度からぜひ町長として町民の健康寿命延伸にリーダーシップを取り、医療費や介護費削減と健康寿命を延ばすために、後期高齢者に対する人間ドック、脳ドックの補助を検討していただけないでしょうか。再度お考えをお聞かせください。町長。はい、壇上で答弁した通りでございます。川内ひとみ君。近隣の状況を含めて、今後、再度、今後ですね、すぐにではないですけれど、将来的にも検討していただけるようよろしくお願いいたします。次に、高齢者の介護に至る原因として、転倒事故による骨折や筋力低下が挙げられます。運動はもちろんですが、栄養面での改善も必要なことです。骨折予防にはカルシウムとカルシウムを吸収しやすくするビタミン D です。また骨折後の回復のためにはタンパク質やビタミン K2、ビタミン C、亜鉛、マグネシウム等が必要となってきます。転倒をきっかけに家の中に閉じこもりになりやすく、調理するより出来合いの弁当や外食になりがちになってきます。一人暮らしになると料理がめんどくさい、外に行きたくない、何を作ってよいのかわからない。若い人も一人暮らしだとつい作るより外食が増え、生活習慣病に移行するかもしれません。そこで飲食店やお弁当屋のメニューにバランスの取れた健康メニューの開発に取り組み、町民の健康維持に貢献していただき、かつ店舗の経営改善につながれば、元気のあるまちづくりにつながるかと思います。幸い、西伊豆町には管理栄養士がいます。病気になってからの栄養指導も必要ですが、病気になる前の健康な体づくりのために、西伊豆町の産地の食材を使った健康元気アップメニューを栄養士の指導のもと開発してはいかがでしょうか。また、高齢者であれば食べに行くという目的で閉じこもり防止にもつながります。この取り組みについてご意見お聞かせください。健康福祉課長。はい、健康メニューの開発がまちづくりや閉じこもり防止につながるのではというご指摘なんですが、健康メニューの開発につきましてはですね、繰り返しの答弁になり恐縮なんですが、専門職の確保や配置、事業者との調整、費用対効果などさまざまな観点から慎重な検討が必要となるのではと考えてございます。このため、健康メニューの開発よりも、まずは現在実施している栄養指導の充実など、他に優先すべき課題があると認識しているところでございます。川内ひとみ君。
専門職といっても、私は管理栄養食にちょっとお店の方でこういうのを考えてるんですけど、カロリー計算とか、これがバランスのいい、メニューなのか、ちょっとご意見を聞く程度で考えていました。ですからそんな高額な開発費というのはあまり考えてなかったんですけれども、例えば町長が SNS で、食べに行った時のそのメニューの写真がよく載ってるんですけれども、その行ったついでにこういうのを考えてるんだけれど、ここのお店ではそういう開発とかどうですかとか、そういったことはこう少し相談っていうかお話ができないでしょうか。すいません、町長にお聞きします。町長。すいませんが、私は栄養士の資格もございませんので、そういったおこがましいことを言うわけにはいきません。川内ひとみ君。栄養士の資格は栄養士につなげればいいと思うんですけれど、ただ町としてこういうのに取り組んで、町民が元気になるようなメニューも考えてるんだけどというこの相談的なものはこうお話をするきっかけにはなるんじゃないかなと思うんですが、いかがでしょうか。町長。ですので、それにつきましてはいろんな方々が関わっていかないと的確なことにはならないんだろうというふうに思いますんで、費用対効果であったりとか、いろいろなことについて、先ほど壇上で述べさせていただいているかと思います。で、中途半端にお店のメニューのことをですね、第三者が申し上げていいのかというと、仮にそこに興味があるんであれば当然もうお作りになられているわけですね。で、近隣の食堂さんにつきましては、ここにはどういう栄養があるというような表をつけられているお店もすでにございます。ただそれを全店舗でやってくださいということにはなかなかつながらないだろうというふうに思いますし、それはお店の意識の問題でございますんで、逆にそういう意識の高いお客様はそういったものが表示してあるお店に行っていただければよろしいんではなかろうかというふうに思います。川内ひとみ君。町長の意見分かりました。町民の健康、寿命、延伸と介護予防のためには、現場の声を反映した柔軟な施策と、町全体での意識改革が必要かと思いました。ぜひ一歩踏み込んだ取り組みを進めていただきますよう、強く要望いたします。次に、件名2番目の身寄りのない高齢者の問題について再質問いたします。国立社会保障人口問題研究所の推計によると、高齢者の単身世帯は2000年に303万世帯でした。2020年には672万世帯と2倍以上に増加し、さらに2025年には816万世帯、2050年には約1084万世帯の急増に伴い、身寄りのない高齢者の問題が大きな社会的課題となってきています。町の具体的な対策についてお聞きします。現在、身寄りのない高齢者の対応ですが、判断力の低下や認知症の高齢者の成年後見に申し立てを町長申し立てでは何人行っていますか。そして今後増加していくとお考えでしょうか。健康福祉課長。町長申し立ての人数と今後の見込みというご質問なんですが、まず町長申し立てについては現在4人の方が該当になってございます。また今後の見込みにつきましても今後は増えていくだろうということを予想してございます。町長。すいません、今、身寄りのない方が今後、2050年に向けてどんどん増えてくるという数字を川内議員が質問の中で言われたんですけれども、私はですね、なんとなくこれが理由だろうということは分かっているんですが、
もし川内議員の方もですね、何が原因でそういった状況になるだろうというふうに思われているのかということをちょっと知見をですね、ご披露いただければというふうに思います。これは何て言うんですか、反問になるのか分かりませんけれども、それがあった方がですね、今後町としても答弁しやすいのかなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。川内仁美君。これを私、質問に挙げたのはですね、私が実際に相談に乗っているということもあります。私の周りでは、同級生の中で結婚もしていない、それから両親も死亡している、また兄弟はいても事情があって連絡も取っていない、そして移住してきた人の中には、一人暮らしで身寄りもいないと、将来心配されてどうしたらよいかという相談もありました。私自身、現在も長年関わったケアマネの仕事をしていた関係で、退職後も身寄りのいない高齢者の安否確認や体調不良や入院時の緊急連絡先にもなっております。こういった高齢者を実際に抱えております。そういった意味で質問に挙げております。都会では一人暮らしの場合、緊急通報システムや高齢者配食見守りサービスの利用、高齢者見守りステーションの整備がされています。行政につながらない高齢者、特に判断力が低下している場合、どこにもつながらず問題が起こってから発覚します。そこで町として地域包括の見守りステーション的な互いに支え合う新たな取り組みが必要ではないでしょうか。まずは、一人暮らしが何人いるとか、わからないという答弁でしたので、実態調査から始めて、一人暮らしで身寄りのいない65歳以上の高齢者が何人、何世帯いるのか、どのようなニーズを持っているのか、調査してはいかがでしょうか。特に青年後見人制度を知っているか、社会福祉協議会の相談先を知っているか、取り掛かりの窓口から知ってもらうことだけでも不安は軽減されると思います。また、自治体としても今後の計画の中に、身寄りのない高齢者対策に取り組むため、財政面や人手不足の中、専門的知識のある人的支援も必要となってきます。自治体例でも、名古屋市の安心エンディングサポート事業、福岡市の安らかパック、静岡市は就活支援の取り組みをしております。名古屋市を例に挙げると、安心エンディングサポート事業については、非課税の要件を満たす高齢者が対象ですが、生前の見守り、安否確認サービス、葬儀、納骨の実地、賃貸住宅の家財処分、明け渡しに伴う諸手続き、死亡に伴う行政官庁への手続き、公共料金の収受機関等への連絡、預託金については、葬儀納骨費用、家財処分費用、担当部署は名古屋市の場合、社会福祉協議会の権利擁護部門が行っています。こうした取り組みが必要と考えますが、どのようにお考えでしょうか。町長。川内議員におかれましては、壇上での答弁をまずよく聞いていただきたいと思います。私は、一人暮らしの数については把握していると答弁しているんですよ。一人暮らし、人と世帯。ただ、身寄りがあるかないかについては把握をしていないというふうに答弁しているんですけども、今、川内さんは、一人暮らしの数をしっかり把握しろというふうにおっしゃられました。なので、まず、壇上の答弁はしっかり聞いてください。で、就活ノートのお話を壇上でもさせていただいているかというふうに思いますし、また、今回の補正予算にも計上しているということは答弁させていただいたかというふうに思っております。
で、今、名古屋市さんであったりとか、いろんなところの事例を披露されましたが、町としてもですね、法務局さんの方から、今後、その遺産の相続であったり、いろんな問題があったりというようなことで、そういった取り組みをしてほしいし、町にも協力をお願いしたいというようなこともありまして、で私も職業柄、そういったものには関心があるというか、直接関わる仕事を持っておりますので、やはりお亡くなりになった先ですね、本当に身寄りのない場合には、土地、建物、財産、ひっくるめてどうするんだと、またお墓の問題、火葬の問題、当然引き受けてくださる方がいらっしゃらないわけでございます。ですので、そういったものを解消するために、終活ノートというものを、ある程度やはり自分のご自身の意思が反映できるうちにやりましょうということで、今取り組みを始めて、今回補正に載せておりましたので、ある意味、今、川内さんが披露されたようなことは、もう町はやろうとして取り組んでおりますので、その辺はですね、よくご理解をいただければというふうに思っております。また先ほど反問をさせていただいた、一人暮らしというか、身寄りのないという方というのは、急に身寄りがなくなるわけではないんですね。多分ご結婚されないとか、してなくても、兄弟とか親類と疎遠になっていなければ、身寄りのないというようなことにはならないんですが、最近はその個人主義になっておりまして、当然結婚されなければお子さんもいらっしゃらないでしょう。また兄弟とも、自分は自分ということを言っていて、日頃からお付き合いをしていないと、当然高齢になってからは身寄りのないの分類に入ってしまうわけです。ですから、やはりある程度、若い中年ぐらいの時にですね、ご兄弟であるとか親戚としっかりとコミュニケーションを取っていただかないと、そこに陥るというふうに思いますので、陥ってから行政に頼むとか、誰かのお世話になるんではなくて、やはり自分が生きているうちに、ご近所の方、地域の方、ご親類と仲良くされることがよろしいんではなかろうかというふうに思います。議長。川内仁君。私もその通りだと思います。だから普段から隣近所のお付き合いをよくして、ただその中にはやっぱりそういうことが苦手な人も中にはいて、どうしても閉じこもりになりがちやすい人、こういった人たちが身寄りがいないのかいるのかわからない、そういったところでいざ入院したり亡くなった時に、行政の方にやっぱり問い合わせが来たりとかするんじゃないかなと思っております。最後に要望とまとめをちょっと述べさせてください。要支援要介護の高齢者が人口減少とはいえ、介護の担い手が不足しています。ヘルパーはもちろん、ケアマネ高齢化に伴い、更新研修の義務化をきっかけに退職者が今後増えていくと思います。先日11月14日に財務省、厚生労働省との政府交渉に介護崩壊ストップ対政府交渉に参加して発言してきました。介護事業所の赤字経営や介護労働者の賃金格差、障害者の生活状況を含め4時間にわたる激論でした。私も地方の介護の現状を訴えてきました。生活援助の単位数見直しや物価高騰支援対策は今後行われる方向だと聞いております。しかし、人材不足に対する具体的返答はありませんでした。高齢化が進む中、入院や入所、金銭管理、死亡後の葬儀や納骨、各手続き等行政自体も人材不足の中、こうした身寄りのない高齢者が増えていくと、とても賄いきれなくなります。人材確保のために資格を持った福祉の専門人材が移住してくるような支援体制が町独自で必要なんじゃないかなと思いました。地域が支え合う取り組みができるよう、サロンや区長会、班長会を通して身寄りがない、あるいは援助が期待できない高齢者の実態調査をして、
本人や家族の意識づけをしていってほしいと思います。すでに取り組み始めておりますが、サロンや高齢者の集まりで成年後見人のチラシやエンディングノートの配布、自己決定できるうちに、本人や家族が安心して最後の時を迎えられるよう、寄り添った支援を期待したいと思います。また、最近の問題ですが、民間の高齢者の就寝サポート事業者も増えてきております。コマーシャルも見受けられるようになりましたが、本当に安心できる事業者ばかりではありません。身寄りのない住民の財産を悪質な業者に騙されないように、まずは町が安心して紹介できる事業所の紹介や成年後見人制度の活用を進め、安心して就活に取り組めるように、ぜひお願いしたいと思います。以上で質問を終わります。ありがとうございました。席へ戻ってください。5番、川内ひとみ君の一般質問が終わりました。暫時休憩します。